どうもレイゲロンでございます。早いところで、2月に、到達してしまいました。もう1月が終わったと思うと本当に早いですね。はい、ということでですね、2月、何がありますか皆さん。はい、月末、そうですね、アゼリアの、ファーストライブアメイジングトラベル DNA トライアゲインということで、振り替え公演が、ありますけども、そちらと、にじちゃんのね、シャッフルフェスティバルっていうのが、3月の末日ぐらいかなに開催される予定でございましてですね、それに関して、私はどうするのかなっていう、別にみんなが知っててもどうかなって感じなんですけどもね、僕はどうするかっていうのを皆さんに伝える動画でございます。あれなんですけど、単刀直入に言いますとですね、アゼリア公演はでございますね、もうチケットが、ご用意されるされない云々以前にですね、ちょっと私その今回2月いっぱいの分はもうちょっと行くのを控えようっていう決断でございます。はい、もちろん行きたいですけども、だから一応2日目の方かな、一応休みは取ったので多分自宅で、ライブ配信を楽しむと思います。っていうか、そもそもの話なんですけど、1月の時点でだいぶ後の方に決まったんですよね、公演日っていうか、やるのかやらないのかみたいなのが。だからちょっと僕ギリギリそのなんだろうね、こう休みを通すね、本業の方で通すのとかのタイミングよりちょっと遅くて、実際休みが取れなかったっていうのもあるんですけど、いろいろね、自分の体調のこともありますし、やっぱりこう仕事のこともありますし、この YouTube のこともありますし、やっぱりこう迷惑をかけれないっていうのが本当の部分だったりとか、いろいろ考えた結果ですね、ちょっと現地にはちょっといけないかなっていう、だから多分アゼリア受かってたとしても、多分ちょっとね、考えてたとは思います本当に。考えてたっていうか、多分行かなかったなと思いますね。はい、仙台だったりとかしたらね、どうなったんだろうね、でも結局なって感じなんですけど、やっぱこう東京でってことなので、ちょっとやっぱり、別にあれですよ、僕がそう思ってるだけで全然みんな言ってくれていいから、そこはもう自分のもう自己責任でお願いします。そこはね、僕はって話なんで、だってそら行きたいね、俺アゼリアの公演全部行ってるもん今まで、もう全公演行きましたよ、ファンミアゼリア全部行った、現地に全部行ったよマジで。そう、広島に、仙台に、もう全部行った。悔しいよやっぱり。そらね、ライブね、家でも見れるけども、そら応援したいやんか実際にね。もう仕方ないことなので、それはそうで、はい、とりあえずということで、ちょっとアゼリアはね、ちょっと武蔵野森行けないので、そこだけはちょっともう仕方ないかなってことで、そのアゼリアのセカンドライブがもしね、やるならば、もう本当に現地行くわ。もうその時はもうね、わだかまりなく楽しみたいと思っております。はい、でただ俺は家から応援するから、その応援とか声援っていうのはちゃんと東京の方に、会場の方に届けるからね、それだけはもう大丈夫、頑張るわ。はい、ということで、続いては3月の、シャッフルフェスティバルに関しまして、今現時点でですね、デイワンの当落がなんと届きました。はい、デイワンの当落が届きました。はい、ちょっと言わせていただきます。撮ってる人おるシャッフルフェスティバルデイワン当選してる人おる。はい、身内全滅、ツイッターで見てる、大体の身内全滅なんですけど、受かってる人おるかな。見かけないそう倍率高かったんでしょうね、多分ね、普通に落ちました。3月の末日ならばね、まだちょっとこう落ち着いてるかもわからないんで、
まあ、ちょっと受かってから考えようと思ってたんですけど、落ちましたね。はい、ものの見事に。いや、笑い事じゃないですけど。はい、ということで、まあ、デイツのシリアル、まあ、今、最近届いた、ブルーレイに、入ってたね、デイツのシリアルがあって、まあ、デイツ応募します。で、まあ、まあ、デイツが、まあ、当選したとしよう、仮に。当選したとして、まあ、情勢ですね。情勢見て考えようと思います。やっぱりこう、受かった時点でお金って多分振り込まんとあかんと思うから、うん、振り込むことになるんでしょうけど、一応ね。うん、ただまあ、情勢見て考えようかなっていうのが本音でございますね。いや、マジで、ちょっと4月1日ぐらい、4月1日ぐらいには本当にね、この、ね、状況が落ち着いてほしいっていうのは、もう本当にあります。もうね、いや、でも、まあ俺もね、ちょっとね、やっぱりこう、なんか、ぼやぼやが溜まるわけですよ、どうしても。なんか、うん、やっぱりもう俺も人間やなって思う、もうやっぱり行きたいしさ、いや、これほんまに開催できんのかなとかって若干思ったりすんねんけど、なんかこうマイナスになりがちなんですけどね、最近ね。やっぱりね、でもね、やっぱあかんなって思って、もっとな、プラスに考えていかなあかんな思って、まあ、こういう時やからこそね、やっぱりこうプラスに、ポジティブに、まあ僕らしくね、考えなあかんなって思ったので、ただまあ今回の決断に関しては、マイナスだけでなく、まあポジティブな意見、意味っていうのも込めまして、まあこういう決断に、ね、させていただいたっていうのはありますのでね、まあ本当に、まあとりあえずシャッフルフェスティバルに関しましては、まあセカンドの当落次第で考えようと思ってます。はい、もう俺もお台場行きたいから、マジで。うん、あとは情勢っす。はい、情勢とやっぱりこう日頃私たちがね、どうこうね、こういう感染対策とかに取り組んでいくかっていうのもね、多少なりし関わってくると思うんで、引き続き皆さんね、ちょっとやっぱり意識高めに、なんかこう生活にこうね、メリハリを持ってね、こう過ごせたらいいのかなって、やっぱり今後の未来にもつながっていくのかなって思いますんでね。いや、もうみんなでね、いや、ラブライバーマジで一丸となって頑張っていきましょう。もう未来のライブのためでございますよ、本当に。声出して、うわーっつって、もうそれって叫べる未来のために、みんなで頑張っていきたいと思います。ということで、私のまあ今後のライブに対するまあ若干のそのなんだろうね、意気込みプラス情報でございました。はい、まあね、ちょっとね、演歌とかね、ちょっと楽しみにしてくださってる方には本当に申し訳ないんですけども、まあまたね、もう楽しくこう会って、こう楽しくおしゃべりできるね、環境が来ればね、いいなって思いながら、まあ、そちらの方にもね、気合を入れてね、ちょっと取り組んでいきたいと思いますので、今後ともよろしくお願い申し上げますということでね、こちらまでにさせていただきます。ご視聴いただきありがとうございました。ではでは、楽しいライブで、まあとりあえず次アゼリアね、アゼリア、まあ俺はここやけども、声援届けるんで、皆さん対戦よろしくお願いします。というわけで、レゲノでした。ではでは。